はい、野球部屋がいい。どうにもしない。仕込んでいく。はい、火をつけました。旧式の野球部屋ですが、5分間でスッキリします。はい。この状態です。はい、OK、 これで15分以上移動しますよ。じゃあ圧力が空気に行きます。はい、とりあえず今回の目的のジャガイモを取り出します。スッと取りますね。はい、OK。 ちょっと熱い熱いこの皮の皮も熱いね。はい、よし、こういう風で3個剥いていきます。まだ熱いうちに、そしてフォークでザッパイモしていきます。はい、完全に潰すみたいな。これ3分の2、それからごま油小さじ1杯、そして今日はナンプラー、コロコロ感を残しながら調味料を混ぜていきます。はい、おつらかんでーす。味付け、味付け感を、はい、香菜ですね。これをざく切りして崩していきます。あまり崩しすぎないようにします。はい、これでスタンバイ OK です。まず、サバの味付けを入れていきます。あまりかき混ぜすぎるとそばのサバの存在感がなくなります。で、この後にパクチーをちゃんとこんな感じで混ぜていきます。最後に白ごまをかけて